ご紹介をいたします。心から阿波踊りを楽しみたいと、さまざまな希望、目標の実現を考えた人たちが集まりました。すでに成長阿波踊りを基調としながら、鳴り物と踊りで共に翼の豪快な力強さ、この優雅なしなやかさを表現し、統一性と躍動感あるパフォーマンスに力を注ぎ、小法連のオリジナリティを実現し続け表現したいと思います。続きまして、ともえ連のご紹介です。ともえ連は心から阿波踊りを楽しみたい仲間が集まり活動している連です。踊りは成長を見本にしっかりと練習を重ねています。女踊りは悩みますこと、きちんとした芯の強さの舞を、男長身は勇壮な踊りを、そして女長身は男に劣らぬ激しさで滑落とした踊りを表現します。鳴り物は伝統のごめきはもちろん、民謡等も研究しながらオリジナル曲の創作で男を生に工夫を凝らしています。ともえ連の主人公ともえは、鳴り物、踊りでお客様が三位一体で阿波踊りを楽しもうという思いが込められております。ママと来年は見えません。